谷さん、おはようございます。おはようございます。僕ね、高校の時ね、流れ作業のアルバイトに行ってました。へえ。で、こう行ってるとですね、まあ、お酒と世界印刷工場行ったんですけどね、うんうん、あのラインの後ろの方に着いたりするとですね、うん、なんか綺麗に来ないですね、ああいうものって。あ、そうなの。ごちゃごちゃーってこうあ、まとまってくるね。そうそう、だから10人ぐらいがこうラインにいてるでしょ、うんうん、途中誰かサボったりするわけですよ。ほんなこうダモになってくるわけ。ダモになってくる。ほな、その時その時朝行ったら ここへ着きなさいって言われて、もうお尻の方やったら嫌やなと思ってね。あ、もう処理できへんくなってくるわけ。もう大変になってくるんですよ。さあ、そういうことを今日は解消するような機械を製造されている。はい、はい、株式会社大善のですね、取締役の中村圭司さんにお越しいただきました。おはようございます。おはようございます。ちょっとね、説明が難しいと思うんですけども、はい、この工場のラインで使う、はい、パーツフィーダー、フィーダーですね。これ、フィーダーね、これなんですか。これですか。よく一般的に言われますのが、携帯電話とか部品の塊なんですけども、はい、そういう部品を組み立てるときに、まず部品を整列させないといけない。整列ね、はい。ポイントは整列なんです。もう順序よく出てこないから。はい、順序よく決まった形で出てくる。はあ、方向も見れ一緒で、はい。そうです、そうです。はい。そうするための装置がパーツフィーダー。はあ、人間でも物でも整列してるとしてないとではえらい違いですね。えらい違いですね。はい、でこれ学校の先生みたいなもんですね。ピーってくるみたいな。そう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 。前ならええみたいな。はい、そうで、パンディさん、これね、B プラッツに乗ってる、はい、その大善さんの商品はね、はい、またこれバネやね。これバネを効率的にほぐすって書いてある。はい、ただ部品をただこう整列させて出してくるということではなくて、はい、この B プラッツに乗ってる分に関してはバネをどないして出てくるんですか。これ、あ、これはですね、バネが絡んでる状態だと組み立て作業っていうのができないので、ここにぐちゃぐちゃのバネもし入れます、はい、そしたらどないなってくるんですか。そのぐちゃぐちゃのバネがほどけた状態で出てくると。どうする、どんな不思議な機械やね。いっぱい手が中にあって、うん、その手がほどいてるほどいているようなイメージですよね。すごいな。いや、そう、ほどくな、手でほどくイメージですから、はい、こう1000個ぐらいこの中にちっちゃい手がいてるわけですよね、うん、その手が。いや、なんかものすごい不思議やわ。中でどうなってるか見たいわっていう感じですよね、はい、素晴らしい。こういうのの開発を、いや、これこのまま行かれたら手でほどくのもあるから。ほんまや。そうですね、バネを入れていただくと中で機械が、はい、機械で一個ずつほぐされて、振動ですか。回転体が中にありまして、で回転を与えることと、あと跳ね刺すことによってバネ同士の絡みが取れていく、ほどけてる、はい、でバネの痛みもない。そうですね、バネの痛みとしてはほとんど、はい、伸ばしてほぐすのできるけど、そうしたら痛みますね。そうですね、伸ばしてしまうともうニョンってなってしまう。これはやっぱり日本ならではの機械でしょ。すごい機械ですね。すごいね。なんか人間のしがらみもほどいてほしい感じがしますけど、ほんまほんま、なかなかこれはね。そうですね。大臣さん、またその開発されるかもしれない、はい、人間のしがらみほどき機械。それは大ヒットしですね。大ヒット、大ヒットしますからね。大ヒット。この大臣ですね、谷さんね、1973年にも創業って言いますから、仙台さんね、はい、そうですね、ゴリパラ仙台さんが、はい、これっすやけど、地味なとこに目つけたっていうか、目のつけとこうとした。でもね、やっぱこの頃に創業した会社って、もう言うと半分以上とかもっとなくなってますかね。ああ、そうですね、はい、今生き抜いてるっていうことも、そんなに波もなく来てるっていうのは、目のつけどころやったんじゃないでしょうか、うん、あ、そうですかね、ありがとうございます、うん、はい、なんでこんなとこ目つけはったんですよね、お父さん。そうですね、うちの社長、まあ、ある会社で工場長やってまして、はい、でこういう組み立て作業には整列機が必要だなっていうのをもともと頭であったみたいな。あ、自分が必要と、はい、絶対必要やと、衛生品作るからね、はい、でこういうもんが欲しいなっていうことから、こういうものをちゃんと作れたら売れるだろうなっていうこととミックスしまして、もうちょっと会社を作って、すごい、はい。